袋もやってる。もういっぱいある。袋もやってる。やれんのかねこれで。まあ俺にとっては一番信頼のできるハンドガンなんで。でもこれを組んだ途端に調子悪いっていうね。よくわからん。いやもうカービィにしちゃダメなんだろうな俺は。もうそこにいるじゃん。だ。一人逃げたの。俺が見てるイギリスの国旗の左側、右に移動した。右に走ってった。だからもうほっといても味方がやってくれるはず。うん、右奥に行った敵は味方がやってくれた。上の影か。向こうから撃たれてるな。おそらくちょっと進むぞ。後ろが撃たれてますね。そこにいる。だ。うん。敵が見えない。あ、これ敵？味方？見えた。うこれん。敵ですか？どれどれ。いや味方でしょ。味方か。味方？
味方味方。味方。俺のね、この建物、これのはい。もう真正面。真正面です。移動したかな。そこか。そこか。ちょっと移動する。はい。いいよ。めっちゃやられてるじゃん。そこにいたのか。あれ？あ、取ったんだ。